こんにちは、まさみです。今回は新シーズンも始まったということで、僕の感度設定であったり、皆さん沼ったり迷ったりするであろう感度設定の仕方であったり、僕最近結構感度変えたりちょこちょこしてるんですけど、詳細感度と普通の数字感度どっちがいいのかみたいなのもちょっと喋っていけたらなと思ってます。よろしくお願いします。はい。でまず一番最初に僕の感度設定から紹介しますね。で今回ちゃんと2パターン用意してます。数字感度バージョンと詳細視点感度バージョン、2種類紹介します。数字感度バージョンの場合は感度この5、4、まあそれだけやんけって思うかもしれないんですけど、スコープ設定こっちはオフにしてて、まあここみんな普通変えたりするじゃないですか、数字感度の人って。でもここ変えなくても詳細な視点操作のところをオフになってるんですけど、ここのスコープ設定ってここをオフにしても数字感度の時も反映されるんですよ。まあ試しにですよ、わかんないなって人のために、僕一回こう振り向きます。これ数字感度5、4の振り向きです。でこれ 1.2、1.4 ってなってるじゃないですか。ここをもう10にしてみようと思います。でこれカスタム診察オフにしますよ。はい、オフになりました。いきますよ、僕の一瞬の振り向き。これやばいでしょそんな制御できないですよね。はい、これちょっと倒してるだけです。別にマウスとかじゃなくて、すいません、寄った方は。こんなん普通の設定なのにこんなんありえないじゃないですか。詳細な視点操作はオフになってるのにこっち反映されるんですね。で僕は数字感度で 1.2 とか 1.4 とか、これなんでこういう風に変えてるかっていうと、僕元々の感度 5.4 とか 5.3 とかだとちょっとリコイル難しいんですよ実は。皆さん、上手い人とかは指の感覚で勝手にできちゃってるかもしれないんですけど、リコイルって結構難しいんですね。で僕の設定だと、もともと PS4 でやった時は感度 5.5 でやってたんですけど、 PC に来てからエイムアシストが若干ちっちゃくなったから感度 5.4 にしたんですね。でもリコイルがちょっと難しいなっていう。別に僕もリコイル皆さんと同じようにできるんですけど、リコイルに脳内のリソースを割くよりはこうやって指をちょっと置いてるだけですぐリコイルできちゃうように、そんなにこれみんながっつり下げてる人がいるんですよね、剛さんの中には。でもそのがっつり下に下げながら、例えば敵が左右に移動してる時にそれに合わせるのって結構難しいじゃないですか、リコイルもしながらみたいな。例えばディボーションとか、まあ配信とか見てくれてる方ならわかると思うんですけど、ディボーションとか結構反動でかいじゃないですか。まあこれ今バレルなしでやるんですけど、まあ、最初の縦振り結構ひどいんですね。基本みんなバレルつけると思うんですけど、やっぱバレルない状況とか城とかあるじゃないですか。でもまあほんまにちょっとだけ抑えるだけで僕の感度だったらリコイル制御できるんですね。まあディボーションだったらそりゃ CAR とかよりはすごい抑えなあかんけど、僕とかだったら結構ディボーション2倍とかつけるんで、2倍抑えようと思ったら結構元々の感度 5.4 の 1.0 のままだとやりづらいんですね。で今回のシーズン結構ハボックが強いんです。ちょっとね、今僕今すごい体勢でこうやってカメラに向けてやってるからちょっとやりづらいんですけど、結構ハボックって反動でかいですよね。ハボックだったら結構横にぶれるから、敵に合わせてこの自分の移動も入れながらちょっと横のリコイルも制御するってなったら縦あんま意識したくないんですよね。だから僕はこっちの上げてます。割とマジで2時間半ぐらいかけて微調整して微調整して微調整してやってたんで、割といいと思います。でなんで僕が前まで数字感度をほぼ使ってなかったかっていうと、ホライゾン使うときって僕結構チャージライフル持つんですけど、数字感度って横感度と縦感度、これ今同じぐらい動かしてるんですけど、明らかに横感度の方が早いんですよ。数字感度それがちょっと嫌なとこなんですけど、横感度の方が明らかに速くて、縦感度は横感度の 40% ぐらいしか動かないんですね。それがまあホライゾン使うときに敵が横から来てこう打ちたいとき、こういうシチュエーションよくあるんですよ。これ元々の僕の感度だとできないんですね。これ今でも結構今すごいたくさん下げてるんですよ、数字感度だと。でもこれが僕の詳細感度だと余裕でできちゃうんですね。敵来ましたってなってもすぐ下向けるんですよ。今の反応の違い分かりました？横を見てて、はい、キュッて。もうすぐ対処できてるじゃないですか。だから僕詳細感度使ってるんですね。僕が多分ホライゾン使わずに、もともと昔レースで6万7千8千キロぐらい、実は1年半とかも前に
できちゃってたんですけど、もともと1位だったんですけど、その時はもう数時間度しか使ってなかったです。ちなみにエイムアシストのかかり方も実は数字感度の方が優秀なんですね。だから詳細感度と数字感度どっちがいいですかって言われたら、僕はホライゾン使わないんだったら数字感度でいいと思います。これはマジで思います。全然数字感度でいい。あとはチャージライフルをめっちゃ使っててめっちゃ好きって人以外は数字感度でいいと思います。僕あのチャージライフル好きなんですね。まあ知ってる人は知ってると思うんですけど、でチャージライフルすごい遠距離から小さい敵目付けて撃つんで、この横感度と縦感度が結構一緒じゃないと、なんかこう飛び跳ねたりした時にこう合わせやすいんですね。チャージライフルってあのど真ん中に飛んでいくんで、まあ一回実演で見せると、僕だったらこう上昇しながら撃って降りてる時も当てるんですね、いつも。でもこれを数字感度でやろうと思うと、まあ、数字感度僕 1.4 まで上げてるとはいえ結構下下げないといけないんですよ、これ。まあ、できなくはないんですよ。できなくはないんですけど、やりづらいんですね。距離によって全然しかもやりやすさが違う。ほら、今、ほら、無理でしょ、これ。これ、僕、詳細感度だったらできてます。ちゃんと当てれてるんですけど。数字感度だと、縦の感度が低すぎて、これを、もし、その、縦の感度を詳細ぐらいまで上げようと思うと、横の感度が死ぬほど速くなって、今、これぐらいの距離しか動いてないんですけど、これがこの、こっちの端からこっちの端まで動いちゃうみたいになりかねないんで、だから僕は今こんな感じで詳細感度を使ってます。でも詳細感度でもこのスコープ設定でやってるし、まあもし詳細感度でやるってなった時にこの 1,2,3 倍のスコープを 0.2 ずつ下げてるぐらい、まあ4倍も下げてもいいかなぐらい、この1倍2倍3倍4倍を詳細感度でやるときはちょっと下げてるぐらいですね。そうすると、エイムアシストがちょっと少ないんですけど、まあ、ちょっと感度を下げることによって、それを補ってるって感じですね。結構ね、1倍スコープとか使ってる時の操作感は僕似せてます。同じぐらいになるように、これほんまに時間かけてやったんで、よかったら参考にしてみてください。詳細感度だと、318、280、180、180、180、180、120、135。これ前教えたスターバックスネイル感度から若干アレンジしてるんですけど、でスコープ設定が詳細でやるときは 1.0、1.2、1.2、1.2、1.6、1.8、1.8 です。ここの下の方はクレーバーとかを扱うためですね。で、数字感度でやるときはスコープ設定を 1.2、1.4、1.4、1.4、1.6、1.8、1.8 にしてます。これ結構 PS4 の人とかも結構参考になると思うんで、僕感度55でやってたから多分ちょうどこれぐらいが僕の前のめちゃめちゃキルした時の感度と一緒ぐらいかな。この感度を2つちょっと使い分けて今後使っていこうと思ってるんで、まあ感度って別に変えても指慣れるんですよ。で僕らパッド民はあのアシストがあるんで、あのちょっと変えても大丈夫っす。これぐらいの設定の変更だったら1時間2時間あったら慣れると思うんで、まあ、僕みたいにすんげえ迷ってるって人がいるんだったら数字感度と詳細感度を使い分けてみてください、僕みたいに。はい。で一応ここまでね感度の説明したんですけど、ちょっとだけね宣伝させてください。はい。これ僕最近まあ手元出してるから分かる人は分かると思うんですけど、実はね僕のコラボコントローラーを作っていただいてて、でですね、まあちょっと動画を撮ってからやっぱ編集してから出すまでちょっと期間があるんですけど、この動画を撮ってみんなが見てる時にはもう買えるようになってるんで、よかったら概要欄のリンクの方からぜひ購入してみてください。まあちょっとね僕のピンクの悪魔ロゴと COD もともと好きなんで、コールオブデューティーのダークマター分かります？なんかねちょっと中二っぽくなっちゃうんですけど、紫色僕めっちゃ好きなんですよ。でもともとその紫色なんで好きかって言ったら、ダークマターとかめっちゃ頑張って撮ったし、もともとまあその紫系統の色が好きかなっていう、ピンクとか紫とかね、まあ、黒とかそこら辺が好きやなっていう理由から来てるんですけど、だから僕がこんな感じでやってくださいっつってオーダーしてやってもらいました。ネクストコントローラーって言って僕の配信のスポンサーもしてくれてるんですけど、めっちゃかっこいいし、しかも後ろねこうやってあの背面ボタン、まあ、結構今パッド使ってる上位の人、例えばチーキーくんとかニルくんとか後ろにボタン割り振ってる人多いんですね。僕だったら左の指のとこにジャンプ割り振ったら、例えばキーマウでめっちゃ上手い、まあラスさんとかドームファイト中にこうジャンプしながらこう、まあストリーフなんでちょっとパッドでは完全にマニアできないんですけど、こうスライディングジャンプしながらとかジャンプしながらとかできるし、
こう乗り越え動作しながらそのまま打てるんで、普通のコントローラー使ってて×ボタンでジャンプしてる人よりは若干早く打つまでの動作ができるんですね。なんでパッドの弱点って操作が簡単な代わりに操作量が少ないんですね。こんだけしかボタンなくないんですけど、キーマウの人ってこの左のちょっと上に見えるこのキーボードがもうあるように、もうめっちゃボタンあるんですよ。だからそこをいろんなボタン割り振って、まあ、自分好みにカスタマイズできるんですけど、まあ、パッド使ってる人はちょっとそれができないんで、まあ、こういう背面ボタンとかね使ってみてはいかがでしょうか。いやマジでこのコントローラー、まあ、コラボコントローラーって形でわざわざ作っていただくんで、しかも製造数も多分ねそんなたくさんはないはずだから、結構ね限定品となってますんで、よかったら皆さん購入をご検討ください。はいまあちょっと、まあ、今回の動画結構有益だったと思うんで、最後に宣伝させていただきました。はい、じゃあここまででこの動画を終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。またよかったら見に来てください。